変えようかな。ギアおじさんの物欲が刺激されるわ。タイムセールで2万2000円。安い。買おうかな。何が悔しいっていうのは高村当選したやん。ああ。見て、これ買ったんよ。どう？いいよ。ちょっと。16本入る。でかいんじゃない？円の部分。何に使うそのペグ？思い出して一回なんだっけタークのペグ来とったの。河原で俺死ぬと思ったの。びっくりした。あれがあるの考えたらまあペグ飛んできたら焦った。プランプランのペグ使ってあれかも意味ねえかもしれない。もういらんやつプレゼントしてここは3000人持ったら誰かしら応募来るよね。さすがに。動画来るやつけどね。そんなでも俺もしてなかったけどね。だんな。なるほどな。
寒いな今日。ちゃんといろいろ。何し高校生みたいな。どうしたら温まるよ。巻きすどうにしようかな。もう。まあ10月で。そう考えたら自動であれするのって考えものやな。マックスが分からんもん。自動で膨らんで買ってうまい。ありがとうね。ありがとう。